皆さんこんばんは。夏目さんちのゲンです。気温と服装のマッチングに失敗し続けているさやです。最近むずいよね。マジでむずいよマジで。行き先々やっぱりさ、そうむずいよな、惑星が違うとさ、やっぱ環境も変わったりするしさ。急に何惑星の話、私地球の話してないの。怖っ。何ということで今回ですね、こちらでございます。なんて書いてあるでしょうか。骨。こういうやつがいてもおかしくないんだよ。なんか今回はどういうこと？これは常識だった？私はいやわかんない。だって逆向きの猫だっているかもしれない。遠い昔遥か彼方の銀河系では我が社のスドーマンもボーとかやってるわけじゃないんだよ。今回違います。今さやの手が切れた。なんてことすんのということで、はい、今回とんでもないことが起こりました。すごい嬉しいことが起きました。本当？ということで今回やっていく企画というか、はい、今回書いていくものはこちら。ディダーン。スター・ウォーズからお仕事をいただきました。イエーイ。すごい。マジでさ、スター・ウォーズっていうのは何ですか？あれですか？なんか一応確認しとく？一応確認しよう。こういう感じでなんかさ、そう遠い昔遥か彼方の銀河系でなった後にバーンからのこれね、ここじゃ分かりづらいね、この画面。奥行き。そう、今多分僕たちが喋ってる内容が多分ね、こういう風に流れてるはず。今この画面にこういう感じの映像を皆さんは絶対に見たことがあるはずなんですよ、人生で1回はね。いやマジでそれを書くですか？コンコンに書いて動揺がすごい。なんかね、スター・ウォーズの最新作の12月3日からディズニープラスで独占配信されるドラマのスケルトンクルーのイラストをご依頼いただきました。大丈夫？その案件もスケルトンだった？いやそんなことないマジで最初間違えて連絡来たのかと思って一瞬二度見したんだけど、二度見どころじゃないね、30に2度ぐらいシャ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 って瞳えらいことになってる今回スケルトンクルーのその宣伝を兼ねて街中の東京のど真ん中原宿にもうドーンと広告イラストとして表示されるそのやつ。なんか全然今日喋れないの。動揺がすごくて。原宿貼られるお前絵描く。そう。ディズニープラスで配信される12月3日から。すごい。本当にありがとうございます。ありがとうございます。すごい大役これは。ゲンさんだって子供の頃からスター・ウォーズさマジで大好きで、中学校の頃の文化祭ね、副会長とあと僕役員だったんで、生徒会役員だったんだけど、文化祭のオープニングが生徒会役員だったん？あれ待って、このエピソードって初出？キャラ濃ゲンさん中学校の頃生徒会役員だったの。うわキャラ濃い。実はでその時に副会長のやつもスター・ウォーズが好きで、で僕もスター・ウォーズが好きになってて、そう文化祭のなぜか始まる前のオープニングの茶番でダース・ベイダーのマスクかぶってわざわざ買ってシューとか言いながらってオープニング演劇を繰り広げるっていうクソシュールなオープニングをやりましたね。そこから始まり高校で友達ともひたすらね、ちょうど僕たちの世代もあれですよ、まさにアナキンのエピソード123の僕たち世代はエピソード123部作世代なので、そこから始まる演舞にもうときめき、男の子をくすぐるアイテムですからね、ライトセーバーは。ライトセーバーさ、光の軌跡がこう見えるのがやっぱかっこいいよね。ね、そんなスター・ウォーズサーガの一つに加わるスケルトンクルーです。ただし僕たち今こうやってオタクみたいなこと喋り始めるんだけど、みたいじゃないよ、オタクか、違うんです。で今回しかもごめん、順番が前後したんだけど、僕指名でご依頼いただきまして。いやもうさやさんはゲンさんに書いてもらいたいと思っていたところさ。そうだったんだ、ありがとう。なので書いていくんだけども、ただ僕がちょっとオタク語りするのは実はちょっと違うかなと思ってて、それなぜかというと、とりあえずこのスケルトンクルーの魅力とかね、楽しみなことも語りながら、今からちょっと本書きの前のアイディアスケッチですよ、さやも一緒にね。いいですね。やっていくんだけど、スター・ウォーズって多分みんな知ってる人もいれば、名前だけ知ってる人もいる。見たことないけど知ってるっていう人もいると思うんですよ。ダース・ベイダーは知ってるとかね、ありそうね、いろいろあると思うんですけど、今回のスケルトンクルーっていうのが、これめちゃめちゃスター・ウォーズファンのオタク的な僕も嬉しいんだけど、新規がめっちゃ入りやすい、押しやすい。マジでそう。今回はそのスター・ウォーズにいろいろなんかさ、ややこしいのがあるじゃん。ライトセーバー、ジェダイとかシスとか
かさ、もう帝国だとかさ反乱軍とかいろいろあるんですよ。そうね、こういうとこも面白いとこなんだけども、今回のスケルトンクルーはマジですごくて、スター・ウォーズシリーズなのに日常の生活を過ごしている少年少女のところから始まるんですよ。だまあ言ってしまえばちょっとこういう言い方していいかはあれなんだけど、ストレンジャーシングスみたいな、子供たちの冒険から始まるみたいな、少年少女がひょんなことからガッと何かトラブルに巻き込まれて大冒険が始まっちゃうっていう、もうみんな大好きなあれがスター・ウォーズで見れるっていう最高のワクワクドラマなんですよ。ケイさん大好きなやつ。もう大好きです。そもそも僕このテーマが大好きなんで、なんかひと夏の思い出みたいな、いやわかんない、僕もまだ予告編しか見てないからわかんないんだけど、そのさ突然少年少女が日常から逸脱しちゃって、しかもやばいなんかこうメンター的なさこうすごい人が現れてさいるんですよ。その人の導きによりみたいなね。でいろんなことがあってなんやかんやみんなで絆を深めていくっていう物語なんです、今回のスケルトンクルー。確かにスター・ウォーズってなんかやっぱりさ、スター・ウォーズという名の通りさ、戦争のシーンが圧倒的に多かったりするからっていうイメージあるじゃない、まあもちろんねそのファンが好きそうなシーンも多いと思うよ。ですけど今回はね、もうマジでみんなに見てほしい。てかこれはマジで夏目さんち視聴者はさすがに義務なので怖い、さすがに見てほしい。ディズニープラスでマジで見てほしい。ゲンさんからのあんまり使うことのない、一生のお願いの何回目かの1回これ見ようみんなで。一旦とりあえず書けよっていうことだと思うんですけど、確かにだって大役だから一回練習しておいた方がいい。一回ちょっと素振りしないと、というわけで、書いていこうと思います。というわけでまずはアイデアスケッチ的なものをしていきたいなとお話ししながらね思うんだけど、2回戦に分けてちょっとキャラクターを網羅していこうかなと思うんだけど、今回スター・ウォーズのねスケルトンクルーに出てくる主人公の4人の少年少女がいるんだけど、それをまず書いていこうかなと思ってて、キャラクター名となんとなくの資料はもういただいてます。1回戦目僕がファーン、これ女の子です。でそしてサヤがウィム。じゃあ行きますか。じゃあ今回は15分でじゃあ行きましょう。じゃあ教えてください、このウィムくん。でもなんかまだもちろん予告編しか見てないし、どんな子かは分かんないんだけど、でもなんかざっくりとイメージで言うと、ウィムはもうやんちゃ系というか、でもなんかね今見た感じだとねそんな感じ。あとなんか予告の感じもねお調子者感ある気がする。ちょっとなんか泥だらけになってやっぱり冒険してほしいよね。そうこの子ねジェダイに憧れてるらしいです、どうやら。いやでも憧れるで全然ジェダイは。分かんない人に簡単に言うとジェダイっていうのはライトセーバー持って戦う選ばれしめちゃくちゃ強い人ですよ。なんかねフォースっていうやつを使うすごい人たちなんで、だからゲンさんからピッてこうやってやったとしたらゲンさんのこの鉛筆がシュッてこっちに飛んでくる、そんなことができちゃう。こういうねよくスター・ウォーズであるシーン再現します。逆再生でいけますんでいきますよ。これがシュッて今戻ってくるでしょ。これちょっとライトセーバーっぽくない？ほらピシュッってなるやつ。確かによくやったわ。ピシューみたいなミニライトセーバーが出てきてる妄想で一人でカイロゲンってわけね。カイロゲンてなわけでね書いていきますよ。いきますよ。だってあと13分。やばい。いやでもねファンはちょっとねあれです、若干ちょっと小生意気な女の子みたいな感じっぽいですね。そんな感じだね、イメージね。あんた何してんのみたいな感じの子なんじゃないかなという気はしてるけど、全然違う可能性もあるし、だって見てないんだもん見たいよ早く、これは。てか今回何がすごいってドラマシリーズなんだけど、この情報で心が躍るかどうかはちょっとまたあれなんだけど、スパイダーマンホームカミングありますね。ありますね、大好きですよ。大好きですよね、スパイダーマンの新しいやつ。ジョン・ワッツ監督とジョン・ワッツとクリストファー・フォードのタッグです。これとにかくね制作陣が安心と信頼のって感じがすごいですね。へえ、そうなんだ。楽しみだね本当に。普通にマジで楽しみだ。今ちょっとさドラマ追っかけたい欲がさあるじゃん。ありますね、たまにね。今なんか特に追っかけてるのない時期ってなんか妙に寂しいみたいな。そうなんかさ毎週とか毎晩楽しみな時期あるじゃん。そう時期が最高じゃん。だって年末年始はもうスケルトンクルー日和でしょ。確かに。そんなんね。でもさウィムってなんか生意気よりはなんかさ、ちょっと可愛い系な気しない？わかんないけど。可愛いね。それこそ生意気な感じで言うとさ全然違ったら申し訳ないんだけど、こっちのファンの方がそんな感じある。いやね、ファンちゃんはねなんかもう冒険に対して、何子供っぽいこと言ってんのよみたいな感じなんだけど、なるほどね。だけど例えばウィムくんがこれ妄想ですからね。これ妄想です。ピンポンパン
これもそうです、ウェイム君がなんかこそこそ隠してはいはい冒険の香りを漂わせてるのを、はい、心の中ではちょっといいなと思ってて、でちょっとねそうそう気にしてついてきちゃうみたいな、で巻き込まれちゃうみたいな感じ、今回でもね子供たちみんなね、突然銀河のために放り出されちゃうらしいんですよ。銀河で迷子になるっていうのもとんでもないよね。その辺のショッピングモールで迷子になるみたいなテンション感で銀河で迷子になるんだって。なんか私さ人生の中でさ、宇宙旅行にだけは絶対に行きたくないって実は思ってる人間なんだけど、でも分かるよ。でも怖いよ。だってさめっちゃ怖いじゃん。そもそもだってさ地球の外に出るのにさすごい高さまで上がんなきゃいけないわけ。まあね、もう怖いじゃん。ずっと怖いよね。そうなのにこの子たちはこんなか弱い体で宇宙に飛び出す親目線すぎでもなんか予告編を見る限りでは親がすごい心配してましたね。いやそりゃそうだろう。大変なことが起きてるわみたいな感じでお母さんが言ってるシーンがあったね、予告編にね。いやもう気が気じゃないでしょ。私だって全てを放り出していきます、でも銀河だよ、おいそれといけないよ。確かに。いやでもさなんかさ、全然関係ないようで関係ある話なんだけどさ、二度と帰ってこれないで思い出したんだけどさ、すごい嫌なワードで先日夏目さんちさ東京にお仕事ではいはい行きました。そうまあなんかね最近ねちょっとねまあいろいろイベントもあったりで、東京に行く機会があるんだけど、それこそどこまで行っていいか分かんないから言うけどさ、すごくスター・ウォーズの関係にある方に会いましたね。ああ確かにそうですね。もちろんとてつもなくスター・ウォーズに関係のある方に、今回のとは別件でね全然ね、出る前にちゃんとこう必要なものをちゃんと持ったって2人ですごい確認して、そうそれでよし OK だねっつって出発して、で会場のね最寄りの駐車場に止めて、じゃあ向かおうかって言った時に、ちょっと待って車の鍵入ったバッグ持ってなくねってなってエンジン止めちゃったよねっつって、これ二度とこの車動かなくねとか言って、いやそうめちゃくちゃゾーッとして、マジゾッとしたよね。そわーってもうすごい空気が一瞬流れたんだけど、入ってましたね。いやそうギリギリ車の後部座席に落ちてて、うねーマジで怖かった。2024年で一番ホラーだった。あれ怖かった、あれより壮絶な冒険にやっぱり巻き込まれるわけですこの子たちは。いやまあそうだねそうだよ。我々はその程度でねもう大冒険というかね、もうこの程度の迷子でねもうゾッとしてしまったわけなんだよ。そうだよ、銀河に放り出されるんだぞこの子たちは。すごいな。とんでもないよ。我々は東京に放り出されて泣いちゃったのに危なかったよ。でもね今回の作画がさ、本書きの時はちょっと今回僕が書かせていただくからあれじゃないですか、さやさんの書くスケルトンクルーのキャラが見れるのはここだけですよ。ああ確かに。でもなんかねこの話を聞いてからもう本当にドラマが楽しみすぎてさ、楽しみができるって本当にいいよね。嬉しい。張りが出るよね人生になんか言い方がちょっとおっさん臭くなっちゃった、おっさん臭いしなんかちょっとうさんくさいんだよね張りが出るよねなんだ張り、肌ツヤがよくなるみたいなそれこそこれさスター・ウォーズの話なんだけどさ、スター・ウォーズの話なんだ。そうそう私さよくさイラストの中でさ、片っぽだけさ細い三つ編みをさ手前側に垂らすってやつあるじゃないですか。ありますね。どっかで見たことありません？片っぽだけ三つ編みさやよく描いてるよ。描いてる。どっかでというかどころか毎回描いてないその絵、どうしたの？でパダワンの髪型なんですよ。あそういうこと？そう。さやさんのその三つ編みってそこから来てんの？スター・ウォーズエピソード1に出てくる、アナキンのね。アナキンもそうだけど、私が一番心を打たれてしまったのは、オビワンなんですよ。あオビワンね。そう、そうイワン・マクレガーが演じてた若きオビワン・ケノービめっちゃ好きになっちゃって。サイドのね。そうあれでだいぶちょっと確かに癖をされた。キュッと歪められたんだ。そうイワン・マクレガーって結構惜しいというかさ。まあね。そうでも頃すごい若かったよ。まだパダワンの頃のイワン・マクレガー。いやそうでも惜しいけど可愛いみたいなさ、なんかちゃんとこう男らしいんだけど、可愛らしさもあるみたいな、エピソード1がめちゃめちゃ好きで、めっちゃ見てて、三つ編みを私教わっちゃったんだよね。みんなもぜひそれを見てほしいが、実は今回のあれにも出ますね。かの有名なジュードロー。そうジュードロー知ってるでしょみんな。みんな大好きな。大好きでしょ。みんな大好きなやつや。ジュードロー出てきたらもう安心感がすごいというね思うんですけど、その安心感抜群のしかもちょっとちょい悪な顔の。ちょい悪？ちょい悪どころかっていうか、もしかしてちょい悪のジュードローが見れるんですか？ちょい悪かどうかでもまだわかんないよね。でもどうなるかはね。でもなんかねゲンさんのねちょっとだけお写真見せてもらった時にちょっとちょい悪な顔してて、ちょい悪な香りすごいプンプンしてるジュードローなんだけど、激悪でも全然好きですよ。激悪でも何悪でも結構好き。何でも好きだな。何悪でもね。てか悪い男ってやっぱさちょっとそそられちゃうもんな。そう悪い男がね物語に出てくるな。見た目で悪い男がねいいことするんよ。結局ね子供たちのために絶対何かをしてくれるわけよ。どう考えても家に返してくれようと終わっちゃったけどさ全然さ終わってない。文句あるわけ？あるけど。はいということで1回戦目、1回戦って何の戦いやねんって話は何も僕らはいつね、俺たちお絵かき坊主ずっとしてるからさ、よくわかんないんだけどね、1回戦目、はい、僕ファン。私はウィム。せーのドーン。こんな子なんです。
あー結構こんな子じゃない？そうね、この感じの子、生意気そうな感じね。ちょっとさちょっとムッとしてて、ムッとしててちょっとニヤッとするようなタイプの子な気がする。ちょっとませた感じというか、まあわかんないですけど、まだ見てないかまあら。確かにこれ妄想だからみんな。そう一応ねキャラ設定とかははいまだ本当に全部わかんないです。全てまだねそれは公開するドラマの情報がまだ出てるわけないので、はいちょっとなんかね結構僕好きな感じの子なんじゃないかなと思ってます。いや好きそう、めっちゃ好きそう。そうこういう子がね出てくるの好きなんですよ。うんうんうん冒険の中でいろいろとやっぱ変化がある子じゃない。絶対この子もそうね素直になっていくのかもしれないし、やまあ、もしくはねもう思いもよらぬところでさ頼りになることをしてくれるかもしれないしさ。っぱねこう、うん少年少女たちがさ冒険を通じて成長して変いやわっていく様っていうのってさそうもう結構分かりやすいさうん部分はあるからさ、それが楽しみで、ね、大好きです、うん何本見てもいいです。それがスター・ウォーズの世界で見るイカリ役みたいなイカリ役イカリ役何度も言ってるからちょっと割愛するんですけどRY って書いてある、ナッツはいでさやさんのこれね、はいこれもうウィムねまあ確かにでもこんな子だわ。そうかわいい。こんな感じそうこんな感じの子。そうちょっとねニヤッとしてて、はい楽しすぎてちょっと周りをさ、見るの忘れちゃう感じありそう。わかるわかる、んありそうありそう。てかなんか結構少年漫画というかね、うんうんうん少年漫画的主人公の感じはありそう。でも臆病さも持ってそう、うんわかる。いざという時に踏み切れないみたいなあそうそうそうことがあるかもね。そういう時にファンちゃんとかが結構ガッていったりとかするのかななんて妄想が広がりますね、いいですね。あこれピンポンパンポン全部妄想です、ずっとねうんずっと流してるでしそうょ。少なからずこれを書いてる時点で全部。そうとりあえず2人目ですねノイズがすごい。何ですかこれなんこれなんだよ。これなんだですけどこれなんだ。うんあ別にだじゃないですよあそうなんだ。これぼかさなくてもいいんだけど別にね。うんこれはなんだですなんだな、うん別に出てきませんからね。出てこない皆なんだは出てこないさんなんだは絶対出てきませんかなんだなんだら。なんだよ。なんだよ。次戦わないけど2回戦目やっぱりね、うん4人の子供たちがいるんですけど、はいここ出てきますよ。スター・ウォーズ前としたスター・ウォーズ前とした、はいまあ確かにねここがねなんかウィムもさ地球学に校というかいる子じゃそう、ないそこなんだよ今回のスター・ウォーズいいのが、うん今までのスター・ウォーズってあんまり生活がないというか、まあもちろんあるよ、文化はあるし、僕が好きなメビウス先生にもさ関連はあったりするわけじゃん、スター・ウォーズの世界観って、でああいう感じの SF なんだけど、今回のスケルトンクルーってなぜかその中でも戦いに巻き込まれていない惑星で過ごしてる子たちなの、だから生活があるのよ。スター・ウォーズっていろんな星に行ってさ、この星はこんな文化なんだみたいなやつをこう外側から見ることはあるけど、内側を見ることってそうなのよ。あんまなかったイメージまああるっちゃあるけど、うん子供たちの生活みたいな学校があってさ、親がいてさみたいな、なんかそういうのがあんまりなかったから、あんまりなかったね。だから嬉しいんですよね。ということでじゃあもしかして次の子たちは宇宙味あるってことですか？次の子ですか？はい。スター・ウォーズ味ありますね。嘘。じゃあちょっはいと資料見させていただきましょう。えースター・ウォーズじゃん。すごいでしょスター・ウォーズでしょちょっと多分みんなね見たら思う、スター・ウォーズじゃんって。さやさんちょっとそれ頑張って伝えてください。頑張る。かわいい。めっちゃ可愛いのこの子。僕の方も、うんまあ僕の方も。っていうかなんか好きそうでさ。いやそうなんかファーンちゃんも好きなんだけど絶対この KB ちゃん、ニールくんです。ニールくん、あこれはいくんなんだねくんです。はい。かしこまりました。じゃあ行きますかスタート。むずい。でもさやさんゾウさんですよ。言ってしまえばこれゾウさんか？一応これゾウさんモチーフではあると思います。ゾウさんらしいよこれ。すごい、だって何回もこの話したけどゾウさんの資料いっぱい見てたんだからさ。そうです。さんゾウさんに詳しいんだからさ。急に自信満々そうこのね KB は技術者ポジなの。出た。絶対一人そういう子がいるとね便利なんですよ。便利なん言うで。なでも物語上やっぱさいてほしいよね。うん、なんかね解明してくれるし、うんどうにかしてくれるっていう何か困ったことがあると。私はでも大体賢い系ポジが大好き。はい、マジこいつすげえよってでもなりたい。賢い系ポジだとさ、さやが好きなタイプだと男の子が多いじゃん。うんうん。KB は女の子ですか？でも女の子も好きですけど。あ、そうですか。すいません。もう何でも好きですよ。じゃあよかったですうん。せさんほら嫌いなもんだよ。そうね。みんな好きなもん。ボードゲーム好きで大体。美味しい。全部美味しい。さすがに最近緊張感がすごい。この話来てから。毎日一日一日を大事に過ごしてるってこと？まあ大事には過ごしてるけどさ、そりゃ。本当？うん、ちゃんと過ごしてるさ。奥さんのことも大事にしてるいるじゃないそんなにこれってこんなに。す大丈夫ごい食い気味でかぶせちゃったね。台本があるかのようにかぶせちゃったね。昨日の夜ねすごい遅くまでお仕事になっちゃって、うんうんパラちゃんをゲサのお父さんたちのお家にね、はいはいお泊まりさせていあそうただいて、ね、昨日お泊まりだったんですよパラちゃん。そうそう我々は夜中の2時とかにお家帰ってきて、初めてねパラちゃんのいない、あね、そうねいやなんかなんかお泊まりは一回実はあったの。あそうそうそうライブペイントのイベントの時がね、うんうん2日で行くイベントだったか
からそうそう準備もあるからっていうのでホテル泊まったりとかで、でもあの時はさほら外だったけど、今回は自宅にいながらパラちゃんがいないっていうのを過ごしてマジで寂しすぎて、パラちゃんの枕のとこにぬいぐるみを置いて寝た。いつもなパラちゃんが抱っこしてるぬいぐるみをな、そうなんか寂しすぎて、なんかその限界だったよねその感じ、気づいたの。でもパラちゃんが横にいる時ってパラちゃんがね「トゥエー!」みたいなことを言って起き出して、で泣いてるみたいな感じで、寝ぼけながらパラちゃんのことをトントンしたりお手手つないだりとかするとまたパラちゃん静まるんだけど、でパラちゃんがね隣にいないとそれも起きないわけ、そうするとね恐ろしいことが起きるの。なんすか？私寝返りしないの。さやマジで寝返りしないよね。やばい、朝起きたらさ背中がコチコチでさ背中にコンクリートくっつけてるみたいなもん。ここはもう動かないものを前提として今日生活してくださいねって背中が私に言ってくるの。ゲンさんにもう朝ちょっと今日絶対整骨院に行ってもいいですかっつって突然ねそう連れてってくださいって言ってでね2人で整骨院行ってね、行きましたね。そうでそこの先生にね血行が悪すぎますねってニッコニコ悪すぎるってあるんだっていう。すみませんなんか変な言い方しちゃいましたねって言って、いや大丈夫です、オブラートに包んだ結果そうなってるような気がしますってかわいい。何この頭身。めっちゃかわいい。うまくいっちゃった？さやさん書く？やだよ。やだの？やだってことなの？ドキドキする。原宿に貼られるんだよ。すごくそうない？そう場所がね。すごいね。ゲイさんもこれで都民の仲間入りやん。意味がわかんないの理論が。千葉県民がね。あいつはもう裏切り者だ。暗黒面に落ちたって。都民になること暗黒面っていうの。だからクレープ食べに行くついでに見に行こうね。どう考えてもさ楽しみだ。すごいよ。だって「スター・ウォーズ」のこのね新しい新シリーズのドラマが楽しみっていうのも当然あるけど、ゲンさんの絵が飾られるって意味わかんない。本当に意味わかんない。なんかさいろいろ意味わかんないイベントあったけどもタイムうるさいなお前。まだ黙らせられちゃった。いやなんかさ意味わかんなくない？だって本当に僕スター・ウォーズシリーズ本当に好きなの。ほとんど見てる。まあ一部外伝は見れてないのもある気はするけど、マジでほぼ見てて結構ガチめにオタクなんですよ。知ってるよ。だって斉藤パルちゃんが寝た後一人でブンブンシュッシュッピュッとかってやってるのやってねえよさすがに。いいんだよ。いいんだよじゃない。やりたくなる魔力はあるよ。とにかくスター・ウォーズっていう世界そのものから好きなんだけど、僕布教したいんだけどさ、結構シリーズがやっぱいっぱいあるから全部見てって言いたいんだけど、やっぱ全部見てって言うとハードル高いよなとか思って結構いつも気使ったおすすめの仕方してたんだけど、今回完璧でスケルトンクルーから入れるから見てっつって、それだけ見ておもろいっていうシリーズになっているらしいので、いやマジで見たらもう一回見た上でおすすめするけど。はいということで2回戦目 KB とニールせーのダーン。ほら見てかっこいい。どう見てもゲンさん好きそうな曲でしょ。練習した？うまっ。これ正直言っていい？この仕事いただくじゃない、予告編見て素振りしてる。偉い真面目だった。するわな。そらするよ。予告編何回見たと思ってる。再生回数結構貢献してるじゃないスケルトンクルーの予告編。はいこれ KB これなんかやっぱねちょっとやっぱ技術者っていうのもあるんだけど、これ冒険に出るときにおそらくつなぎを切るんじゃなかろうかと思ってる。予告編だ学校パートだとみんなそうなんだけど制服っぽいんだよ。おそらく制服着てるんだよ。でそれでちょっと冒険っぽいシーンのところに来るとみんななんかそれぞれ冒険スタイルの服になってるから多分 KB は冒険に出るときはつなぎなんだと思う。ポケ多いしね、そういっぱい入るし、ね、クールな感じな気がするじゃんやっぱ。なんかどう見てもちょっとクール感が口数はなんか少なそうなイメージ、でも絶対頼れる、オニックスシンダーっていう子供たちが乗るスターシップがあるの、それをなんかトラブルを直したりもしそうな気がする。これどうやって操作するか分かんないよとかってなってる時に、結構冷静にやってくれる。ちなみになんか知らんけどですね、それ予告編にもう出てたんだけど、ニールがなぜか操縦桿を握るっていうシーンが予告に入ってて、それに対してミムがニールがやるのみたいななんか言ってるシーンがあったちょっともうすでに可愛い。気になる。めちゃめちゃ見たい。めっちゃ気になる。はい、というわけでニール。いやめっちゃ可愛い。いいよね。これさやもやってほしいな。さやはお仕事関係なしにちょっと全部書いてほしい。全員ちょっとデフォルメで書いてみてほしい。このようにプラスあと SM33 っていうスター・ウォーズシリーズ恒例のドロイド、C3PO ってみんな知ってると思うけど、ああいう系の、またちょっとそれとも違う悪な感じの新ドロイド、ドロイドが出てくる。というわけで、これがね、メインの登場人物の4人ってわけですね。ファーンと
KB とウィムとニール。はい。おー、個性豊かだね。すぐわかるよね。絶対面白い。絶対面白いって見る前に言い切るのもちょっとそれはどうなのって思うんだけど。スター・ウォーズシリーズってだけでも原作、まあそれはね、原作の前日の子供ですよ。確かに確かに。心理が働きすぎてるかもしれんから。はい。でももう僕は本当にできるだけフラットに言いますから。もちろんオタクとしてね、ちゃんとオタクとしてねって入った瞬間にもう急にフラットじゃなくなったなんか矛盾してないこの人って思った。一緒にね見ようよということですよ。いやそうですね。でそしてこの後、僕が描いてるシーンがどんなものを描くのかというのを、はい、いや楽しみ、頑張ってください、ね、頑張ります。ありがとうございます。大丈夫、こうちゃんと練習もしたから、ね、練習した上で練習もしたから、確かに練習したから、そう、もう大丈夫でいけるよ、勇気出して応援してるから、後ろでポンポン振っててあげるから、ずっともうこの辺で振っと、耳元で振っといて、シャカシャカシャカ、耳に入る、シャラシャラシャラ、静電気とかってなるかもしれないけどやるから。ゲイちゃんはどうそれでは、この後タイムラプスご覧ください。どうぞ。さあもう書いていきます。どんどんもういよいよ書きます。はい、トップバッターはウィム。いやもうね、とにかく書くしかないんだけど、今回すごいでかいイラストなんですよ。いやそうね、そう、広告看板用のイラストだからすごく大きいので、もうプロクリエイトって今僕が普段使ってるアプリだと、レイヤー数に上限が結構あるんですよね。キャンバスサイズがでかくなるとレイヤー数が使えなくなっちゃうんで、キャラ1体ずつ描いてますね、今回は。もう1人ずつ描かせていただいて、でちょっとワッペンのデザインはもう実物のワッペンを見ながら浮いてたね、はいさあもうどんどん完成させていきます。次ファーンでございます。はい、ファーンちゃんは僕今回いつも女の子ばっか描いてるので、今回ファーンちゃんを自分の絵柄でうまく表現したいなと思っているがすごくむずいっていうのが多分ねこの後出ますね。目の感じをねすごいね変わったりしますから。ワンちゃんでも最初結構大きく描いてるんだけど楽しそうな感じあったけどね、ゲンさん描いてて。そうでもずっとなんかねむずいなーと思いながら描いてました。でここからちょっとまた変わるんで、描いた後に変わるからまたすごいなんかでもちょっとほらなんか違うなって言ってなんかすごい書き直したりしてましたね。やっぱりなんかさデジタルのさタイムラプスってさやっぱこういうのがさなんか周りの手とかのさあれがなしにパパパって変わるのがさちょっと面白い。不思議だよね。試行錯誤感が出ますね。こんな感じでどんどん一人ずつ描いていって、最終的にもうラフでレイアウトは決めてあるので、最後この全部のキャラを描き終わったら組み合わせていくっていう感じになります。お、来ました。KB です。KB のデザインね、いいよね。やっぱいいよね、やっぱね、このちょっと銀髪というか銀髪にこのバイザーがついてて反り込み、いやもう完璧ですよね。僕がすごい好きそうでしょ。すごい好きそう。だからなんかすごい好きな感じになっちゃった。これ影の入れ方とかね、すごくちょっと自分の一番好きを絵に出しちゃったのはこの KB と、あとこの後もう一人ねアンドロイドのアンドロイドじゃないドロイドのね、次ドロイドが来るんですけど、そこにね出てきますね。ニールだニールくんだ、かわいいですね。かわいい。でもね色入ってないとちょっと怖い。いやそう目にちょっと今色入れてないからなんかすごい怖い感じになってるんだけど、可愛いんですよ。目に光が入らないでいつまで経っても最後まで入れないっていう。入った入りましたね。ていうになったちゃんと。基本的に今回はなんかツヤツヤした感じにしたいので全員ツヤツヤ感は出してます。あとなんかこう影のところに入ってやっぱドットのトーンが可愛いね。そうだね。ちょっとレトロ感を今回出そうっていうあれなので、これはテクセです。テクセロボットくん。テクセっていうとあれなんですけど、ドロイドくんこんにちは。もうねテクセで描いてるんで、なんなら一番楽しかったもんね。すごい早かったね。すごい早かった。ジョットと SM33 を後ろに書くので、割とあっさりめにしようっていう。手前の子より目立たない方がいいなと思いながら書いてるんで。奥行き感ね。そう。さあということで全員書き終わった後にさらにこれね下の方にデザインとして少年少女たちがどんな冒険をするのかみたいのをこう映画的なグラフィックで見せたいなと思って、なのでちょっと実際あるコンセプトアートというかこのポスターのこっち右下のはポスターの模写で、左下は予告編にある僕が印象的だなって思ったシーンがあったので、それを表現するイラストをちょっと描くっていうので、なんか今まであんまり描いたことないようなジャンルの、そうだね、そう若干こういうコンセプトアート的な感じの雰囲気の絵を描いて、そして最終的に配置ターンですね。いいですね。こんな感じで並べようと思って。かっこいい。てかなんかこう冒険にこれから出ようとしている、そうそれをなんかこう照らし出すみたいな。で手前でもう冒険に出てて、でも
その詳細はまだわからないみたいな、このそう影の感じね。実際ねまだ見てないからね、僕も。うんでこうちょっとねライトのところを最後調整しつつ、はい最後後ろの背景のラフの部分をはいしっかりペン入れをして、もうどんどんね後ろは何ですか、ゲンさん。後ろはこれねオニックスシンダーっていうね、うんうんそのスターシップの中ですね。最終調整をして完成。うわー終わり。はいということで皆さん見ていただけたと思うんですけども、できました。いやすごい、マジお疲れすっごい楽しかったんだけど、うんうんうんめちゃくちゃプレッシャーがやばくて、いいね、なんかもうこれ冒険にもう全部を詰め込もうと思って、踏み出してる感じある。そう懐中電灯ってやっぱ子供のワクワクアイテムだし、いやそう冒険を象徴するし、スター・ウォーズでいうとこのライトの光っていうのはやっぱさライトサイドっていう意味合いもある気がしてて、であとはもうスター・ウォーズといえばこの色味のなんかバンっていう閃光ってさ、ちょっとライトセーバーも確かに。連想されたりするなどあるから懐中電灯は絶対書きたかったっていうのがあって、その光に冒険の始まりっぽいシーンがあったりとかね、実際になんかこう、はい分かんない感じがいいね。ちょっとねこう輪郭がつかめてない感じ、ね。これは結構もう実際にある予告編の映像だったり、キービジュアルをもう僕自分の方で模写したっていうものになるんだけど、この子たちはとにかくドンとキャラクターが分かるように、ファンちゃんすごいじゃん。ファンちゃんねちょっとラフの時に書いた時よりなんかだいぶまた印象変わった感じがして、そうね。でもやっぱ眉間にちょっとグッとちょっとグッというなんか睨むようなね、車に構えてるような表情だろうなやっぱこの子はと思って、がいいですね。そしてトゥヤトゥヤのニール、そうニールくんもトゥヤトゥヤに書かせトゥていただいて、ヤトゥヤのニールかわいい、でそしてウィム、はいウィムでもこれ主人公感あるね。そうちょっとねウィム難しいなと思って、ちょっとやっぱりみんなに推進力になるような子なのかなっていう、やっぱそういうところも表現した方がいいなと思ったけど、この目がむずくてすごいなんかウィムの目はなんかね描き直した覚えがありますね。ちょっとごめんなさい、これもうこの喋ってるのがちょっっと書き終えてからまたその後になるのでなんですけど、警備はちょっと詰め込みすぎた感じがあ、好きよ。好きよ感じ取った。いや、めっちゃ感じ取ったわかる。今。なんかちょっとそうすごい好きをね詰め込んで書かせていただいたんだけど、でこれジョットよ。あー、ちょっと噂マジのジョット。で子供たちに手を貸すけど一体この男は何なんだっていう謎の男。とこがね、ありまして、これはいはもう僕が本当に楽しみなんで、強めの影を入れてちょっとミステリアス感を出そうっていうのがありまして、はいでそしておこれはマジでだいぶ好みが出ちゃったなんかこれはちょっと好きというか本当に楽しいが詰まってる感じしますね。実はねこいつねここからね、うんネズミじゃないけどなんていうのエイリアンみたいなのがビューって出てくる、へーそうだからちょっとオンボロドロイドっていうか、確かに。っていうめっちゃかっこいい。こうやってねアップにして細かく見るとね、トン確かにねっぽいのがねすごいあーねそう今回やっぱりなんかかっこいいんだよね。まあ、原宿にもバーンって出るってこともあるし、ん新しいんだけどちょっとレトロを感じてほしいなっていうのがあって、レトロポップな感じをやりつつ新しさってどうやって出したらいいんだろうっていうのを宿泊したっていう感じなので、まあちょっとどこまでうまくできたかはあれなんですけど、いやもうお疲れ個人様です。的には楽しく好きなものにっめちゃくちゃいい。ていうところですが、はいこちらのイラストなんですけれども、これはいしっかり広告のね看板となって住所こちらです。東京都渋谷区神宮前 3-23-5 ここですよ。とんちゃん通りで展開予定なのでこちうわーらぜひ見つけてみてください。12月2日の月曜日から12月8日日曜日の1週間もう一週間。ドーンと広告展開されるみたいなそのので、ビルの壁面のところにね。あそうですね、ごい横にこう大きなね看板のねそとこがあってう。やばいよこれは。嬉しい。これは本当だいぶにだってありがとうございます。引かないと多分ね全体映んない。あもう確かに本当に10メートルぐらいあるんじゃないかな。ということは源さんが何人もなんで源さんで換算しようと分かりづらいはい、はいもうねこちら広告が出ますのでぜひ見に行ける方はね。夏目さんちもちょっとどっかで隙を見ていこうかなと思っいてるんですけど、やそうぜひ行く、ね行って心のシャッターを切る、実際のシャッターも切ってほしいそこは記念写真俺は撮りたい心に留めたいけど確かに物理的にも留めたいわそして、まあ、もちろんこちらの「はいスター・ウォーズ」最新作「スター・ウォーズ・スケルトン・クルー」は2024年12月3日にディズニープラスで独占配信されるので、はいぜひ気になった方チェックしてみてください。そうね、スター・ウォーズ今まで見たことないよっていう方もね、いやマジでそう、うん今回のは「スター・ウォーズ」と思わずに見てほしいまであるかも、あれが一旦ねそうスター・ウォーズが好きな方、新しいドラマにそう飢えてる方、うんでスター・ウォーズ今まで見てこなかったよって方も、うんもう全部の人に一旦この冬の気持ちを埋めるコンテンツとして一ついかがでしょうか。ゲンさんのワードチョイスが気持ち悪いですね、はいちょっとごめんねちょっと愛が重いかもしれんけど、初回で一挙2話公開らしいので、ポテチも2袋ぐらい用意してもらうなんでホットドッグ3個とか
うわーすごいアメリカン。マジで個人的にはなんとなくポップコーンを片手にちょっとあったかくして、アイスとかも用意しちゃってソファーにくつろぎながらこうすごいゆったりとした世界でここに浸りたい。僕はねそういうなんかエンターテインメントとしてなんか触れたいなっていう。じゃあ今からうちの執事に質のいいポップコーンを仕入れてもらうように頼んどくわ。執事3回聞いちゃった今。12月3日からね夏目さんちと一緒に追っかけていきましょう。よろしくお願いします。よろしくお願いします。行くわよセバスチャン。来るんだ。平気で人を殺す海賊が。連れて帰ってやる。パートナーになろう。操縦して攻撃をかわせ。わかった。ニール？なんで？スター・ウォーズスケルトンクルーディズニープラス。おった。ここ最近で一番緊張したなんか絵を描くのに。絵をもう思う存分タンポポの綿毛を追っかけてきていいから。もうこれ我慢してたんでしょずっと。夫がタンポポの綿毛を追っかけるのをずっと我慢してても不安でしょうがなくない？大丈夫？妻としてそれは。まあ、宇宙は広いんで。